ちは、こんばんは。どうも、井原立花です。今回はですね、前回腹筋の動画を出してたくさん見ていただいたので、今回は6分でできる二の腕と背中に効くトレーニングをやっていきたいなと思います。私は特になんか合間とかにやることが多いから、あんまりこう寝転がってとかできへんっていう時によくやる座ったままできるトレーニングを今回はご紹介したいと思います。6分間だけ一緒に頑張りましょう。それでは、よーい、スタート。はい、6分間頑張りましょう。まずはストレッチからです。この6分間トレーニングも、6分間とはいえ最初は割と半分ぐらいストレッチなので、しっかり伸ばしてから鍛えていきましょう。次は反対です。首って意外と凝ってたりとか、肩こりの原因にもなったりするので、私は結構首をストレッチするのが気持ちよくて大好きなので、よくやっております。次は上向きです。そのまま上を向いてストレッチでもいいんですけど、こういう風に親指で顎をグーって押すと、いつもより大きくストレッチができると思います。しっかり伸ばしていきましょう。気持ちいいところで大丈夫です。はい、次は首下になります。頭の後ろで手を重ねて、これもグーッと曲げていってください。この時にあんまり背筋が曲がらへんように、しっかりシャンと立って首曲げた方が伸びると思います。次のストレッチも割とこう見たことがある、やったことがあるようなストレッチなんですけど、意外とやっぱこういうのが効くなと思うので、一つずつしっかり意識しながらやりましょう。これも背筋伸ばした方が効くと思います。しっかり伸ばしていきましょう。これ固まってる時はね、この動作すら結構きつかったりするので、自分のその日のほぐれ具合を見ながらストレッチしていってください。二の腕とか特に結構凝り固まってると、可動域が狭くなって猫背になって太く見えるっていうことが結構多いと思うので、腕もそうですし、背中ら辺もしっかり伸ばしていきましょう。呼吸を忘れずに。次は少し大きめにストレッチします。この体勢が無理な人はこういう感じで手をついてやっても大丈夫です。自分のできる範囲でやってください。これもしっかり脇の横腹がしっかり伸びてるのを感じてストレッチしていってください。この上に上げてる手を後ろにしたり、ちょっと前にしたりするだけで伸びるところ結構変わってくるので、そういうのも試しながら気持ちいいところで伸ばしていってください。はい、次からはストレッチが終わって筋トレに入っていきます。これもこう横から見た時に分かると思うんですけど、あんまり真横前っていうよりかはちょっと後ろぐらいにやった方が効きます。これも手だけ回すっていうよりかは、しっかり肩甲骨が動いてるのを感じて回していってください。凝ってる時はね、結構これだけでもゴリッゴリっていうので、効いてるなと思いながらやってます。こういう簡単な動きでも結構連続してやるとちゃんと効いてくるので、しっかり休憩挟みながら回していってください。やっぱりね、夏はノースリーブとか着たいし、なんか冬とかのタートルのニットとかも結構ピタッてしたやつ着れるとかっこいいなと思うので、それをこう思い出しながら、細くなれ細くなれ二の腕と思いながらやっております。
次も結構簡単な動きではあるんですけど、しっかり背中を伸ばして肩甲骨を後ろでグッと近づけるようなイメージでやってみてください。これもね、綺麗に直角にやってるときつくなってきて腕が下がりがちなんですけど、あーきつい顔してますね。頑張って最後まで直角のままやってください。しっかり休んで、次は上からです。これは本当に私の中で背中がゴリゴリ言うランキングナンバーワン の、 あの筋トレですね。しっかりグッと下まで引っ張っていってください。これも自分の体よりちょい後ろぐらいの方がしっかり効くと思います。これやると本当に背中のね、あの凝りが取れて気持ちいいんですよね。これはあの本当に個人的な意見ですけど、この筋トレやってる時に、あ、ちょっと太ってはないけど筋肉がお肉になってきたなみたいな時、これめちゃめちゃ分かりやすいんですよね。なんか後ろにグッてやった時の肉感がすごい、自分ですっきりしてる時とかは楽にできるんですけど、ちょっとお肉がつくとね、これきつくなるっていう分かりやすい筋トレです。次は腕を前後にパタパタしていきます。この時腰に置いてる手は腰を掴んでもいいですし、後ろで手を重ねてストレッチしても大丈夫です。こういう感じでパタパタしていきます。これも結構肩甲骨をグッと寄せる感じで後ろに重心を置いてトレーニングすると効くと思います。これもきついですけど頑張って。はい、もう筋トレの部分は終わりました。ここはリラックスして深呼吸してください。よく頑張った二の腕と背中、ナイスファイトです。余裕がある方はこれもちょっと体より後ろっていうのを意識しながら深呼吸すると、いつもより大きく息が吸える気がします。オッケー、ナイスです。お疲れ様でした。6分頑張りました。まあ6分とは言え、最初の半分ぐらいはストレッチなので、まあ、実質3分ぐらいのトレーニングになるんですけど、個人的に二の腕と背中で効いたなっていうのを吐き集めてみました。まあ肩甲骨動かしたりしたら燃焼しやすくなるっていうのを効いたので、そこから朝にやったりしてますね。っていうのも含めてストレッチを最初にやったりしてるんですけど、朝これやるとちょっと背筋がシャンとして仕事とか学校とかに行けるんじゃないかなと思うので、前回出した腹筋のやつと合わせてこの二の腕背中もやってもらえたらなと思います。もし需要があればがっつり背中とかがっつり二の腕とかも、これはなんか座りながらできるやつをやったので、もちろん効果はあるんですけど、それがっつりのなと思います。ぜひやってみてください。